こんにちは。いろいろなお店や施設を紹介するチャンネル、マサヒーロー TV です。今回は熊本県八代市にあるスーパーホテル八代に来ています。女性限定のアメニティバイキングがあり、1泊5種類までもらえます。その他のアメニティもロビーにあります。枕バーもあり、好きな枕を選べます。早速部屋に入ります。キーは電子式になっているので安心です。ダブルの部屋です。こちらのホテルは大浴場があるので、手持ち用のバッグも備えてありました。枕元にコンセントと USB があります。充電器も備え付けてあります。冷蔵庫は自分でスイッチを入れるタイプです。お風呂は大浴場を利用するつもりなので、部屋の浴槽は使いません。ホテルの利用案内です。天然温泉の大浴場があります。行った時は誰もいなかったので、広い湯船を独り占めでした。17時から20時の間はラウンジでウェルカムバーのお酒とソフトドリンクが提供されています。同じラウンジで朝食が提供されています。
焼きたてのパンがおすすめです。料理はこんな感じです。おかずの種類も結構あります。こんな感じで撮ってきました。おいしい、焼きたてた。気持ちよかったです。最後までご視聴ありがとうございました。最後までご視聴いただきありがとうございます。チャンネル登録高評価よろしくお願いします。次回の動画もお楽しみに。